おはようございます。11月26日日曜日朝の6時30分、はい、ここは中国道下り、安富パーキングエリアです。今日行くところは宮崎県延岡市の近くまで行きたいところですが、ちょっと時間的に難しい感じです。頑張って、急いで走りたいと思います。だいぶ冷え込んでます。外気温5度、寒い。はい、荷物は精密機器3台と段ボールケース1つです。はい、では今日もよろしくお願いします。お疲れ様です。430、ここは山陽道下りの久賀パーキングエリアです。ここまで3時間43分走ってきました。今日7時間しか走れないから、あと3時間ぐらいしか走れないな。あと3時間というと東九州道の別府湾サービスエリアまで行けるかな、どうかなっていう感じですね。そこまで行けばあと残り140キロ、2時間ぐらいで行ける感じか。帰り荷物は大分の豊後高田です。大丈夫だと思いますよね。本当はね、もっと近くまで行ってのんびりしたいんだけど、昨日の運転時間が9時間平均超えちゃってるから、今日は絶対超えられないので仕方ないです。ここ来るまでも結構車速がね90なんだけど、90超えると速度オーバーですって言われて減点されていくんですよね。で、結構減点されました。95キロぐらいとか、あったんで、下り坂で速度オーバーしてもそのままにしてたから、そんな感じでした。お疲れ様です。休息場所到着。東九州道下り
別府湾サービスエリア、時刻は午後2時35分です。まあ残りがあと135キロ、まあ2時間ぐらいあるかな。で明日10時下ろしですね。だからまあ7時に出れば1時間前に着く感じですね。この別府湾、今日は日曜日だからいっぱい人がいるけど、平日はガラガラなんですよね。すごいガラガラで、レストランとか、まあ、お店も閉まるのが早いですよね。なので、のんびりしてると食べそびれてしまうので気をつけたいと思います。まあ今からお昼は一つ手前のコンビニ、パーキングエリアのセブンイレブンで買ってきました、おにぎりを。はい、はい、今日の運行こんな感じで、運転時間が6時間46分、高速時間7時間35分。まあ運転時間が昨日と合わせて9時間平均を超えていないので大丈夫です。お昼です。セブンイレブン、いただきます。晩ご飯食べてきました、チキンデミカレー、まあ、安くなく高くもなく、はい、美味しかったです。あとみかん安かった、これで400円。本日も最後までご視聴いただきありがとうございます。どうぞまたよろしくお願いいたします。チャンネル登録、グッドボタンお願いいたします。それでは次の動画でお会いしましょう。